のかな。すげえ、めちゃくちゃ綺麗だ。やばい、俺のイメージする釣り場じゃなかった。なんかガチな人、ガチ勢が多い。このやる気のない感じがいいね、ほんと。ただ海でぼーっとするっていう。ああ、最悪。なんだあれ。ああ、なんだあれ。まあ粘った結果、餌も減らずっていうことで、ほんま予想通りやったな。桃サタカエル。カエルが結構ガタイがいいっていう。そんなガタイのいいカエルやばいな。桃サタカエル。とりあえず
回はもうこんな感じでめちゃくちゃ天気も良くて花火も見えたいい感じでした。ではまたお元気で。